Ah!
Round one, fight!
はい、こんばんは。本日ですね、2019年の、12月20日、12月20日ということで、第144回四季の細道となります。144回長いです。もうそんなにいっちゃいました。はい、まあまあ、中何回か抜いてますけど、ちょっと違うことをやったりしてますけど、そう、純粋に四季の細道だけで140回ということで、今日は四季ルール、四季細道ルールなんですが、一人2キャラ選出なんですが、2先となります。2先です。負けた方はキャラを変えてもいいという、一人2キャラ制になってます。ワンピー側が、エクスパーさんのガイル、エクスパーガイル。スピー側が、ハクさんのフェロンということで、はい、まず1ラウンド目ハクさんのフェロンが取りまして、さあ画面端、これガイル画面端厳しいんじゃないかな、もしかして。しかしサマーでちゃんと切っていく、ためがあればっていうところか。さあレッキ空脚から逃れれるか。お、暗い投げ、なんとか脱出したが、エクスパーさん得意の動きで逆画面端にたどり着いてしまう。さあこれをしのげるか、エクスパーガイル。エクスパーガイル見るの初めてですね、僕もしかして。しかし、あっと中足が届いていた。さあレッグ拾って、あ、拾えなかった。しかし結果オーライ、ためをきっちり作っていきたいところ。おっ、バックジャンプ、真剣、劣化真剣もサマーで切っていく。お釣りがしっかり入っている。投げる、踏まない、サマー、ソニックサマー。さあこれでハクさんは、用意した2キャラどちらでも選べるという。あ、クレジットは1人、100円までは入れてください。はい、その先は、お店がサービスとなります。さあ、ハクさん選んでいく、次がハクさん選んでいくのがキャミー、ハクキャミー。お、いきなり若い、いきなりフールガンを切っていく。さあ、フールガン、これからだぞ、これから、お、出るぞ、サマーが出る、なんだ、竜より強いんじゃないか、このガイル。特有の画面端にバックジャンプがある。うわ、なんだ今の垂直、ちょっと、このガイル強いぞ。ドライブをまさか垂直で受けるとは。知っている、このガイル知っているぞ。フライ投げ、歩き投げ、
フーリガンが通らない、通らないがトビアキャノンでしっかり落とす。さあフーリガンめくりから入っている。ワモア、ワモア、いやープレイセレクト、セレクトキャラクター、リュウはガエル、いやエクスパーガエル意外と意外と初めて見た割にはいい動き。そしてやはり2キャラ目はエクスパーリュウ、いつもの組み合わせになった。さあこれはリュウの方が有利な気がするが、キャミンに対してはリュウの方が有利な気がするが、なかなかそこはなかなか、やはりハッカミしっかりしているところ、素晴らしい。これでガードせざるを得なくなった。そうするとこう投げられてしまう、歩き投げが面白いように入ってしまう。さあハッカミ勝利。これあれですよね、次2回転さんが入るんですよね。あ、リセット。はい、これ負けた方は、これキャラはどうするんですか。キャラ出しは先行後攻あるんですか。はい、ラウンド1ファイト。さあ、あーなるほど、なるほど、その場で場面でってことですね。さあ3人目プレイヤーは2回転さん、キャラは DJ キャミーだから、ここあーなんかすごいのをねじ込んでいったぞ今、表裏がわからない。さあ開幕フーリガン通していく、またしてもフーリガン、これはドライブで抜けたが安い。しかしもう DJ はドットだぞこれ。さあDJ 使ってキャミーに、再び DJ、 あるぞあるぞ。これは攻略しがいがあるぞと。さあ投げていく、おそれっぽい戦いになってきたか。送らせすら、キャノンを投げていく、キャノンをしっかりあれしますね、見てますね。どう攻める、ハッカミ。なかなか距離を詰めれない、無理やり詰めようとすると対空が待っている。しかしネタで、あっとキャノンが引っかからなかった。今でも強キャノンしっかり打ってましたね。踏んでいる。さあ取り返した形、2回転 DJ取り返しが立つ。これあれっすかね、ペイロンキャミーとしてはやっぱり、やはりメインの方のキャミーを出す。しかしちょっと DJ 戦は分が悪いか。どれぐらい引っ掛けがあるんですかね、ちょっと分かんないですけど、からこの新キャラ4人の中では DJ1 人勝ちという状況な気がするが、全く今分からない。2択打った方も分からない。表三段でこかす、おお、じゃあた、ま、ためがある。さあもう体力がないぞ、アッキャミ。
はい、2回転 DJ が勝利。さあ続いて入っていくのが久々登場のスーさん。スーさん、ダルシム、あれダルシム以外あるんだっけ。あ、エス流とかありましたか。さあ2回転さん、2キャラ目はバイソンということが分かった。これでオープンカード、バイソン DJ と使っていく。抜けれる、なかなかインフェルノに抜けれるキャラいないですからね。なるほど、スーさんの速が早かった。さあゴチゴチいく。差し合いで無理やり近づいて、差し合いでねじ込んでいく。そうですね、今日あ、いないですね、指揮の主人公が。さあ、頑張ってファイアモード頑張りたいところ。しっかりヘッドが溜まっている。とりあえずヘッドは画面を張る、前を外したいところ。しかしあっという間に距離を詰めてくる。これは光られたらおしまいだぞ。お互いかわしたが、あっと前に歩いていた。さあ2キャラ目は、あ、多分カーシムさんの勝った方っていうのは人が変わった時の話じゃないですか。それではない。なるほど。勝ってる方は変えれません。負けた方だけ。今回はインゲルの引っかかった。今回はファイアモードが機能するぞ。オアに合わせれるのかな。ちょっと早すぎる。さあ硬直している。強パンチ、ああなってくるとね、ダルシムはあの距離だと。勇気がいるものの当てれる範囲はでかいですからね。ファイヤーを打っていく。ふわっとちゃんと終わり際を見極めた、見定めた。さあ、あ、やばい、結構食らってきているぞ。しかしお互い引かれるぞ。まだ引かってったのはバイソン。さあ今回は重ねない。しかし垂直ジャンプに置いてある。相打ち OK。 さあ2回転クレジット、クレジット、クレジット。2回転さんはどっちを出すのか。やはりバイソン。2回転バイソン。おっと短波に当たる。ピオリーチだぞ。しかし足元ちょっと厳しい。これはドリル、あっピヨった。今仕込んだが
たが中足いらなかったと、はい、いう感じ。寝まく短パンにスラが突き刺さる。まだ溜まってなかったか。危ない、アッパクレイジーなら終わってた。さあ硬直していくが勝ってって、さあ入れた、確定入れた、確定なのか今、バックジャンプ入れた、なるほど、空中でしたね。さあリセットかけて、続いてカーシムさんですか。コメントが見えないよ。コメントあんの？さあ続いて、カーシムさんとスーさん。どうもどうも。あ、こんばんは、どうも。お疲れ様です。二階亭さんです。迷ってますね。さあどっちだ？あ、迷わずでも。ザンギー出しましたよ。あれ2キャラ目、2キャラ目ダルシムなのか、もしかして同キャラは。あ、乗ってない、マイク乗ってない。ここ入ってる入ってる、はい、ザンギーガエル、川島さんがザンギーガエル、え、ザンギーガエルなんですか今日。おー、さあスーダルシムがいい立ち回り、これはしょうがないですよね、こうなっちゃうのは。ザンギの方がガイルよりはマシですね。近づければあるっていう、まあ64ぐらいなんじゃないですかこれ。お、意外と開かないですね。ダルシムガイルの方が多分きついっすね、やっぱり飛び込みがタクになるのが強くって、ガイルの場合タクにできるのがジャンプ弱パンしかないんですよ。なるほど。ですがその後、ガエルができることで言ったら ぶっぱさましかないんですね。そうっすよね、まあ、あのよく見るやつですよね、はい、闘撃第1回で倉橋ガエル対 KKY ダルシムでピヨったやつ、あの動画 見てましたよ僕も。あれかっこいいですよね、あれすごいっすよね。さああっつう間にスーダルが2本取って出すのか、龍、あれ龍、龍ザンギなんですか、龍だった、ザンギガイルらしい、これ間違えたので殺してください。さあステージが変わってしまう、マイク入ってる大丈夫、さあ、あ、あ、じゃあお互いお互い好きなキャラで、今日の試合やってる方は全員出てるんですか。大体はそ、あー違いますね、違う方もおられます。そうですか、なるほど、まあ、出ていただきたいところですね。いやちょっとねやっぱね敷居が高いところもあると思いますよ、やっぱり高くないでしょう、こんなボタン押しで勝てますよ。いやいやいや、仕組みをね理解してない時はやっぱ敷居高く感じますよ。あー、なんで負けたかがわかんないですからね。そうですね、うまーい、今の大野席来ている、さすがダルシム使い、がですね、しかしこれ勝ってももう一回ありますからね。まあ残念のもう一回果たしたのでもう負けてもいいんじゃないですか川島さん。もう負けても大丈夫、なるほど、負けても問題ないんじゃないですか。いやいや、だいぶダルシムとしてはプレッシャーかかりますねこれ。そうですね、もうなんだかんだ体力を使って画面端に追いやってるので、さあ地球に優しすぎるだが大足、あの大足食らっちゃいけないやつ、ちょっと見えないところでしたね画面上。そうですね、まあでもあそこは何がいいんだろう、ガードはちょっと、いやガードでエンコパンからスクリューいけなそうな間合いだったので、ガードでよかったんじゃないかなと思いますけど。さあ再びダルシム、おっと開幕アスリート、おっかっこいいの決めて
死んでいく。おお。さあ。あはは。エコマン大足はさすがにでは。あれ繋がらないですよね。重なれば繋がります。ですが別にスクリューでいいので。そうですね。で最近ですね、ごめんなさい、僕さっき64ぐらいって言ったんですけど、はいはいはい、鈴鹿さんのダルシムが、はい、残儀を積ませまして。なるほど、終わらせた。はい、なんか一つとっておきのネタが あるんですけども。ネタがある。クライスクリュー、対空しないんですよ。対空しない、しない、しない。あーはーとか言ってたら大足が埋まって、カワシムがガッツポーズ。次は次さん、杉さん、次、ため杉さん。え、対空しないってことは、対空しないで、ダイエットした着地に、はい、短いしゃがみチューパンをガードさせる。はい、あー、はいはいはい。で、もう触れない。なるほど。なるほど。で、伸ばして、ファイヤー。先に着地しちゃうってことなんですね。そう。技が当たるよりも。うん、向こうは、ダルシムの手足を潰す高めの技と、はいはいはい、それを潰すチョップとかを透かすダイエットを使ってくるんですけど、はいはいはい、両方意味ないんですよ。なるほど。ノーダメージで一生同じところになるという、はい、そういうことですね。はい、おー、ダメージは取れないが、そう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 、プラス。なるほど。ここで杉ガイル、元メインキャラ。さあ、すっかり S バイソンメインになってしまった杉さんですが、覚えてんのか？いや、結構やってますよ。あ、そうですか。やってなくもない。でもなんか、セロテープ対機械みたいになってますけど、大丈夫ですか？面白い枠ってことですよ。さあ、今の1ラウンドで杉さんは思い出してきたと思いますが、ウッパ様、まだ許されてる。まだ許されてる。さあ次は許されないぞ。あー、ダイエット5号からの大足。次じゃあもう一回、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 はい、ニサキです。いや、バイソンじゃな、 S バイソンじゃなくてもいい、ガイルでもいいっすよ。 S バイソンでもいいし、ニサキです。今日はニサキです。ニサキで、帰るか。おおーい、じゃあない、ない、宮さんない。あー、あったあった。今のうちに殺せ。さあ、大丈夫か、大丈夫か、引き取りは完了したか。さあさあ、あれ、再びガイル、あざっす、再びガイルを選んだぞ。そうっすね。 S バイソン対ザンギは死あるのみですからね。アントビからのでおしまいですからね。はい、あ、わあ、バニスクリューが中か。おお、いい、中川一もう見どころ作りましたね。次ガエルとしては、はい、やはりここで、こっから走馬灯ですから。そうっすか。いやいや、そんなことないですよ、あるんじゃないですか。お、あるよ、あるよ。またやられる、してしまった。これはガードしちゃダメだよ。最後の一発は裏剣耐久がおすすめですね。なるほど、ほぼ相手になるんで。お、で対空できるぞと。しかし出せるかどうか。さあ、なんか高めとかもいろいろ混ぜてくるんで、めんどくさいので裏剣がいいですね。おっと、しっかり止めた。さあ、カワシムザンギがあと1本、ここは飛びを待たれている。今のはバレてますよね、完全に。まあ今まで散々飛んでますからね。そうですね。カーシムの置き攻めするフリは結構めんどくさいですね。なかなかいい動きをしております。お、ダイヤスタイク
ドラゴンスイープは減りますからね。ちょっとでも座れる不安もありつつ、そうですね、もう端っこいったダブル様、座れるあれ確定難しいんですよ、ザンギって。そうですね、今バックジャンプで逃げれてましたね。あーやらかしたー。おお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 お、あるあるのか。おお、立ちかきくナイスサイク、基本中の基本ですね。次がセロ様ですね。さあがセロテープさんだ。セロ様はキャラは何ですか今日は。ザンギホーク。ザンギホーク。あ、Sホークか。マギキャラばっかりだ。カワシムさんがガイルとザンギなので、ガイル、ガイルですかね。ガイルとザンギ、はい、逆の組み合わせ、さっきと。さあセロ様といえば1ラウンド目ですよ、ここ注目です。そうですね、スイートジャンプ強パンチからの、いったか。おお、詐欺飛びをミスらなかったのにスクリューは出ない。ここで回す、ここでスクリュー、おかしいな。一番簡単なところだったんですけどね、見せどころがちょっと難しいです。はい、あ、はい、これが話題の1ラウンド目っていう。1ラウンド、そうですね、やっぱり。さあ2ラウンド目どうする。さあこっからはもう余生ですよ。おっと、あるのか、いかない、老解、ここは走っていく。さっきやりながらこれですね、確定。おお、ミスらないぞ。お、2ラウンド、ザンギエリだった。ザンギエリおかしいぞ。さあ、さあザンギどうキャラにする。ガイルを諦めてザンギにする。何が起こってるんだ。これで五分ですからね。確かに有利からゴブに持ってきた。あ、しかし回している。地獄好きを吸われましたね。これなんかね、この頭突きがきついんですが、ダブラリアイスになる。これは川島がスタンチが回復したのでもうピオリにつらいですからね。だー飛んでく、あの二段ジャンプ強いですね。上りで当ててましたね、はい。うまっ。しかし繰り返す。いやセロ様なんか技術がすごいですね。やはりザンギ長年やってますからね。あ、さあダブラリつぶしを多用していくが、あーばい、あー回されてまだ死なない、弱だった。しかしミドルキックまだ終わってなかった。さあセロ様は2キャラ目どうする。出すのか、2キャラ目出すのか。 S ホークじゃなくて緑パン。残機戦にはそうなんですかね。仕方なく選んだように見えますけど二択でしょうがなく、まあ、最低でも五分っていう。そうですね。あ、さあ川島ペースで試合が進む。めんどくせえ、死なない、減らない。さあこれはリーチ、まずいぞ。お互いに、あ、違う違う、はい、ゼロテープさんがリーチかかっている。ダブラリがヒット、めくりはナイスガード、刻みすぎた。さっきこのダイヤシーのうまさはセロ様光ってますね。差し込んできますね。うまっ、からのファイナルいけず、Z
ゼロで抜ける。さあ一回行ってまた上から、おダブラリー、あーだーぐるぐるバチバチだこれ。お互いピョンピョンしてる。うわー、相手を信じてのスクリュー返し。お互いスクリュー出すんだろうと、はい、さあ B ラリーだった。中段、あの高さ確かに暗いスクリュー確定ですね。危ない、うまいからのスクリューでセロ様が勝利。逆転、ここまで全員一勝で並んでるんですね。なるほど、カーシムさんの2勝、カーシム2勝か、失礼。じゃあ続いてギオさん、ギオさん、ギオさんが早く、山本さんそろそろ、さあ、はい、そろそろ、まあ次ですね。ギオさんは S 剣と竜かな、多分今日は S 剣と竜ですね。ザンギ竜、さあ HP 側が、ギオさんの竜、ザンギ対竜、ザンギ、なんか竜ザンギ流行ってるみたいですよ最近。そうなんすか、なんかここで、ここで、おお、これ面白いは面白いですからね。まあまあそうっすよね、まあ、ザンギ側の方が面白いっていう。おお投げる、中和真空ぶちかまして、ゲッコミですね完全に。まあありっすよありですか、まあまあ5削り、うん、あいい踏み込み、お1ラウンド目なのに、1ラウンド目なのに、ヨウさんが取っていく。おお踏み込みが鋭い。ギオウさんもなんだかんだもう結構やってますからね。長いですからね。はあ、あーはー、先に回っている。あー実にセロ様っぽいですねこれは。完全読みですね。先に回ってました。竜巻を落とされて、あの地獄突きの後は入れっぱなしで先飛びらしいので、そうですよね、やってった方がいいかもしれないですね。でもエクスパーさんが勝利で返してるの一回見ました。なんだかわかんないですけど、なんでかわかんないけど。レバー入ってなかったんですか。だ。セロ様っぽさ爆発だが、最後ダブラリー。さあギオさんもう一回あります。キャラクター変更してもいいです。しなくても OK。使います。さあ S 剣か竜どちらが出てくるのか。S 剣。S 剣出した。まあ S 剣の方が S フォークにも相性がいいので、なるほど。選んだ感じかもしれませんね。おっと、こいつ対空でねえと見るや、飛びまくる。飛んでいきますね。無駄に飛んでいきますね。あーい、これは、うわっ投げかく。あれ確定です。あれ、だから昇竜入れとかないとダメですよね。昇竜で、出なそうですよ、今のは。出ないタイミングは。なるほど。受け身取ったら確定だ。端っこ、密着してなかったので、いい前だったんですね。なるほど、セロさんがいい判断をしたと。引っかかってもなかったですもんね。引っかかりは引っかかってましたけど、ちょっと前が離れてたので、それのせいでって感じですね。さあ上が出ない、ギオどうする、おーい、さあ謎のしゃがみジャブが漏れている。しかし状況悪くない。だーまずい、ダメか、ここまでか、バイル綺麗に決めたセロタが2立て勝利。
はい、あ、帰る。お疲れです。さあ、ほぼ山本対セロテープ。キャラクターの申告は金子くんにお願いします。ほぼ山本はチュンリーリュウですね。チュンリーソーク、当然ザンギが来ると思いきや、なんと S ホーク。さあわしゃこれしかやらんよという三角。山本が踏みつけ、そして水ジャン。おお、これはそうです、 S キャラは投げろという格言があります。だーひどい、これは。ゼロ、ここ当てばネイト単独トップですね。投げられるが投げ返す。おお、引きつけ転生かなりうまいが、刻みが下手で回されて回されて、裏着地はあれチュンリー結構難しいですね。さあ S ホークといえば、これ先方取るのが非常に重要ですね。相手は2キャラしかいない、どちらにも出せるキャラがいるのが重要ですね。ダブラリがヒット、弱足大野心、ボディボディボディ、後ろにスクリュー、飛行剣、走りモーションが見えた。あーあーあーあああ、生きてる。対空見たいが IH、 さあがむしゃらない、まだ戦列ありますからね。あー、ここで上が通ってしまう。さあとりあえず中足で上だけ見ようというシンプルな戦い方が、あーっと立ち強キックにダブラリがヒット、画面端が近い。さあダブラリーヒット、めくりを転生ガード、ダブラリーおかわり、おかわり、頭突きも当ててくれない、おかわり、頭突きだとピュアルないことがある、確実性を取るセロテープ、ほぼピュアルんですけどね。さあ竜を出してくる、マジか。さあ最近流行りと噂の竜対ザンギ、ほぼ山本竜、思えば X のバーサス総裁戦に初めて参加した時は竜使いだった。後から聞いたらメインキャラチュンリーですって言われてびっくりしましたね。さあ何が起こってるんだこれは、お互いぐるぐる回って中足シンクぶっ放し、おーっとかっこいい、アッパーアッパージャンプ中パンショルゲン、アッパー2回。さあ今度はセロテープターンだったが弱小流かすて、ほぼ山本が生き生きと生き生きと動く。さあ生きてる、生きてるって素晴らしい。竜巻、お前ばっか並んでんじゃん、回ってんじゃねえと。ここはシンクが出ない、
大喧嘩ですね。さあほぼ山本常にどっかにリバーが入っている。上りがくピョって三段スクリーンいかない。これはきつい、これはきつい、きついきついきつい。さあセロか、ミドルミドルミドル、勝利ピョった。ピあーはーコンボ失敗、緊張の一瞬、飛びから入コンボゲージだったので単純にミスですね。いやー早すぎましたね飛び込みがまさか昇竜空振って中足シンクで死にましたね多分さあこの方はヒロポンさん、ヒロポンさん改名しました。ヒロポンさん、もともとミッチーさんって、ミッチーさん、ミッチーさんは覚えてます。チュンリーバイソン、エスホークチュンリー、エスホークチュンリー、あれクレバーなプレーを見せてやると、セロテープが自らハードルを上げていく。大丈夫ですかこれ。もうダメですねこれ。フラグビンビン丸ですね。さあヒロポン中足投げ、これはイラつく。さあなんで回したねえんだと。これ過呼吸になっちゃいますよさあ三スコア多すぎる。さあセロテープかっこいいこと言ってた割には普通のフォークですね。まあまあ確実ですから、硬いタイプ。タッチコーキックいい体育、おーっと潰されてピオール、えい。さっきのツンリーとはちょっと違う。そうっすね、あの中足投げ3回は結構やばかったですね。やばいっすね、減りすぎましたね。セロテープはメインキャラを出していく。ここは愛知でチュンリー、まあ OK ですね。さっきもやってますからねこの組み合わせ。うん、さあタッチキョーキック多めということはダブラリを狙いたいという感じか。残技視点で考えるとチュンリーの技を読んで先に動かないといけない。ここはバックジャンプ、ダメージよりも画面押しを選んだ感じ。そうですね、そしてそれがそれがなんとか実ったと思ったら逃げられた。そうですね、もうなんかダブラリでも帰らないことありますからね、チュンリーの飛びは。理想はしゃがんでラリエット、これは空対空で相打ちになってしまう。相打ちになるとまだチュンリーペース。うまい、今のはうまい、膝スクリュー。さあセロが、あー得意の高めボディ、ためを作るしかないですからね、特に最後の一発で使ってくるので。そうですね、まあ、見ないで上りパンチとかが目つぶるのはありですよ。さあバイソンを出す、ヒロポンバイソン。あ、そうなんですか。さあヘッドから高め、そう残儀に対しての置き攻めっていうのは非常に難しくてですね。あーっとこれは地獄好きスクリュー、端っこからミレスクリュー入ると即死します。そうなんですよ、高めでダブラリを潰しつつ着地で技をつなげようとするのがそもそもむずいんですよ。こうなるんですね、はい。その暗い投げが、あー埋めようとしたところに暴れスクリュー、そして2回目リーチバックジャンプするが、ここは大足置いてあるセロテープが止まらない。次がD、 誰誰、ディオンさん、ディオンさんですね、はい、
ディオンさんマルチなんですよね、キャラクターかなり。前回と全然キャラが違うな。前回フォークとか使ってたはずなんですけど、僕見たとき。今回はベガとケン。ディオンさんね、久々です来てくれる。あ、そうなんですね。でもベガ、ベガザンギ、ベガザンギ、黄金の組み合わせ。さあ、それでは始めてください。ベガ対ザンギは、まあ、おそらくザンギ有利なんですが、ベガも全然ワンチャンあるので、これね、ベガとしては超やりづらい組み合わせですね。本当にワンミスが命取りになる、はい、ですが、ちょっとでも優勢になった時、リードした時はベガが待ちやすいという、なかなか面白いカード。ベガは早めに貯めたいですからね。あ、これは貯めてる場合じゃないですね。そんな余裕がないんです。はい、あの、ずっと対空を超頑張る。で、たまにあのダブル2の先端でダウンを奪った。うおー、あれ、さあ、欲張りさん、欲張りするですね、セロテープ。珍しいっすね、あんま続き使わないですよね、セロテープ。うん、そうですね。なんかぴょんぴょん逃げるタイプだというのを見越しての置き続きのように見えますね。で、ベガ側はダブル2の先端をこかして、めくりで即殺するという、そういう目的もあります。ですが、お、スクリューに対してのサイコクラッシャー、知ってますね。こっから、いかない。怖かった。まあ、リードしますからね。安全じゃないですよね。はい、しゃがみ中足引かさねば。あ、中足はダメですね。ダメですよね。はい。ですが、基本的に、バックジャンプ中キックに何もできないので、ザンギとしては、立ちガードするんですよ。なるほど。あーはーセロの得意技、そしてブレインバスターで真ん中に。あー、ないセロテープ大爆発。さあ、D4、剣を残しているが、キャラ変更しても構いません。50円を入れて、2キャラ目を連打ください。さあ、どちら選ぶ？ベガで行く。ベガ。さあ、セロテープ、ここまで単独トップですね。ありましたね。さあ、垂直強キック。そうですね、この場合をベガは一生キープしたい。あーっと、ダブラリ置かれてスクリュー1回は確定。これはまあしょうがない。また上から、お、投げ返す。さあ、あそこは回せないか。おっと、ザクシリーズ走る。フラパーは結構ベガ戦当たるかもしれないですね。あれ見えてもね、対処できないですよね。うん、不思議な技ですね。不思議な技ですね。でかいのを狙えないですね。さあ、この間合い、ベガはミドルの先端の間合いでチクチクやりたいんですけども、あんまチクチクやっててもダブラリ食らうかもしれないし、飛びも通ってしまうので、こういうここの対空を絶対逃しちゃいけない。なのでベガの方がしんどい組み合わせ。ザンギはなんかいろいろやろうぜで OK ですよ。ミドルキックに直接勝つのは炎弱パンチですが、あーっと、そんなこと言ってたら死にかけている。おっと、いい逃げ方、まだあるぞ。投げる、めくりを行くしかねえ。あはーい、補正切り、補正切り、なるほど。さあ、これは状況が死にかくから生き残ったディオンの方がいいのでは。あっと、端っこ近い。ここはワンダウンで死ぬので、サイコで真ん中逃げる。非常にクレバー。めくりはガード。ここも、そうですね。弱ダブル2だったら安全。していく。おお、チクチクやっていく。カニですよね、ダメージ源。
いや、ダメージ減にならないんで、あれ。まあ、ガードしてたら。そうそう。ですよね。そうそう。それ頼るしかない感じ。カニで、こっちの前に来させないようにして、対空でダメージを取る。なるほど。ダブラリー出たら、ホバーを刺す。はい、対応なんすか？そうなんですよ。中足先端、本当にの先端だったら、スクリュー入んなそうな感じしますね。タッチ足。は、しゃがみ中キックです。あ、しゃがみ中キック。はい。お、いい最高。これは、よくやらした。さあ、いいですね、D4 さん。さあ、ジャックサイコ入って、うまい！上げる！からの、おー！ミドルさして、これでリーチ。王者、本日の王者。さあ、このダブル2がヒットしたときに体力と、画面の状況を見てめくるめくらないを決めてるっぽいですね。非常にクレバー。おお、よく見てる。ですが、ここで大足からスクリュー1回確定。これで3割5分。最高ガードどうなる？あー、スクリュー届いてしまう。これはきつい。うわはは、通常投げ。ごまかしのセロテープ。今最後行けた気がします。まあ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 、あの状況やっぱダブラリもあるんで。そうですよね。サイコが安全なわけではないんですね。さあ、D4 リード。ミドルが当たる。おー、タスクオーバータイク。あれ、かっこいいですね。しかも、あれ、ダイエットしにくいので、すごい強いです。さあ、リーチ。どうする、どうする、どうする。あー、端っこ！やばいぞ。さあ、ぴょんぴょん、飛んで、飛んで、飛んで。スクリューが入って、しかし離れたぞ。セロテープ、何を見せる？ D4 は、どうする？ダブルに削ってスクリューマジか。危なかった。あれ、ナイトメアなら削れてました。削れてましたかね。どうギリギリだったかもしれない。二度としかなかった。確かにゼロドットで終わってますからね。先に飛ばれてない限り OK ですね。そうっすよね。さあ、これは最後ですか？いや、中島さんが参加し、中島さんも来た。金子さん対セロテープ。さ、ガイルザンギ。さ、金子が来て。これザンギ有利って言ってましたよ、さっき。あ、そうですね。ついさっき来ましたね。言ってた人いましたもんね。さあ、金子さんがガイル。ガルシムステージワンチャンありません。ザンギ。金子は最初は様子見する。それを知っている。そのうちにね、体力を取っておくっていう大事です。取れるところで。そうですね。おっと、飛びも鋭いぞ。あはー、ダブルサマー。いつの間にか逆転している。ダブルサマー2ヒットだったのに。きつい。これはどうにもならないぞ。端っこの時に殺したかったですね。そうですね。甘えて台足やったからですね。スクリュー行けばよかった。着地ぐらい。おお、弾いていく。しかし強ではない。弱ですね。なんか、おお、よく見てる。ああ、いやー、ビヨって 3段。金子は連続技下手だ。ダブルサマー狙わなかったってことですね。ほぼ狙わないです。あ、シューパーダブル狙った。残儀にアッパーダブルやりたいですね。なるほど。くっそかっこいいですからね、あれ。おっと、先ほどからもう読みの飛びが本当に鋭いですね。見てから飛んでますよね、多分。読みなのか。読みです、読みです。見る前に飛んでるんだ。この前でさっき技、おお、しかし、地球にとにかく優しい。
エコマークがついてますね、これ。エコマーク。リサイクルできますよ。マジっすか、そこまで優しい。スカッセガードはやべえ。今スクリュー入れたんですかね。入れてないですね。入れてないですよね。ちょっと距離的に離れてましたよね。はい、さあセロテープやはり1ラウンドは必ず取ってくる。しかし金子はとにかくその安定感、ソニック追っかけ中足うまい。これを残りで崩すのはピオビッチだぞ。そうですね、かなり厳しいですよね。小高連携がありまして、ジャクソニック追っかけ中足、はいはい、ってやるとザンギはガードしかないんですよ。なるほど、ダブラリもできないってことで、はい、飛ぼうとするとリフトで待たれて、でこれをずっとやることで次がバックソバットジャクソニックループなんですよね。ちょっとずつ画面を押せるんで、その前にセロさんは2回目で飛んでますね。読んでるってことですね。そう、中足、あーこれはどうする。最後の最後はね、前に歩いてピーラリもあるんで、中足、さあここで最後が中島さん、島さん、ホンダ DJ ですね。木爆ホンダ DJ、 ホンダ DJ、 これはもう圧倒的な、はい、やつですよね。本当はホンダ側はワンチャンにかける以外何もない。そうっす、ただワンチャンは本当にあります。ワンチャンきたー。ガードしちゃうと楽しいホンダタイムですよ。さあ金子 DJ はいるのか。この組み合わせは DJ のチャーミチューキックが究極対空になるのでスライディングいらないんですよね。なるほど、わーよく見てる。なので超上級者のホンダはそのチャーミチューキックだけを透かすような飛びをやってきますね。おー、そこまで見てる。どうする、ヤスラがきつい。さあ中島最後の伸び、大いちょうではなく壊し張りでできる。中島ホンダ1点を通した。これ中島さんが最後ラストプレイヤー、はい、はい、ということで本日セロテープに挑む権利があるのはどちらだ。今のところはカオシム。さあスライディング返していく、張り手を下った後のスライディングは結構ギリギリのはず。ホンダとしては水ジャンでエアスラを避けて次に行動していきたいんですが、乗られちゃうんですね。乗られます、ジャンプ中キックに負けるんですよ。その代わりあそこもしゃがみ中キックで落ちます。なるほど、でいざとなったら究極のバックジャンプジャックパンチが残ってますので、はい、あれがやばいんですよね。バックジャンプジャックパンやるじゃないですか、はいはい、着地にエアスラ読みで飛ぶじゃないですか、はい、ジャック止まってるんですよ。そうですね、これがまずい。あー、そしてめくることもせず、しかし中島さっきの1ラウンド目がすごい殺し方しましたからね。あー、しかしエアスラがちょっときつすぎる。これは距離を来たー。おお、あー削られて、いやいや、うわナイス、これはしっかり待っていた。しゃあないっすね。さあガイルを出すしかないのではないか。中島ガイル、中島ガイル、金子 DJ 対中島ガイル。おっと、
さん、中島ナイルは DJ 戦どうですか。この辺って DJ あんまりいないような感じもしますけども、川島 DJ が出禁なんで、もうあー出禁になりましたか、とうとうさっさと出禁にすべきですね。いないです。端っこに追い詰めてるのは金子ですが、結構ゴムですね。はい、投下交換してたので、これは中島があと一発守りきれれば、最後はスライディングも怖いぞ。あー、やはりスライディング、最後ジャク打っちゃいましたね。テニック前に出ますからね。はい、ですがあのスライディングは先に DJ 側がボタンを押してるので、なるほど、それを読めば、はい、ガイルも頑張ればあの台足を刺してできるんで。そうなんすか。はい、ムエタイ台足しゃがみチェキックあたりで勝てますね。さらに勝てる技があるんですか。あるけども、まあそこソニック打ちたいよねっていう感じですね。アクシャキック連打ぐらいしかないのかと思ってました。中足置きは結構強いです。このように使うのだ。おお、今うまいですね。さあ中島が、まあ、おっと一定の食らう。サマーが、あー出ない。今溜まってなかったっぽいですね。ちょっとなかったっすかね。前ある程度だからですよね。うん、でもダルシムとか通常で割れるからガイルもなんかあるかもしれないですね。そうですね、なんかで止めれる可能性もある、ね。うん、中足、おーっと来たー。と3段決めた。3段からのソニック、下がりソニック、これもきつい。さあ中島が取り返して1-1。ガイル同キャラか、同キャラになるのか。まあこれは DJ はプライドがあって出せないというやつですね。やっぱそうですね。さあ金子ガイル対中島ガイル、久々見ますねこの組み合わせ。さあどっちが強いのか、蹴りをつけよう。ソニックの数を数えろ、数えるのか。僕は数えないですよ。稼働と違って数えると得があるんですか。わかんないですけど、あの実況したフースクさんも、はい、その後数えて何になるんだろうねって言ってましたからね。ですよね。おっと裏剣を使って中島が優勢。壮絶な飛び、あの飛びはもう体力ない側。おーサマーを、これ逆転したか。うわー、サマー当てて金子がリード広げる。これは時間がないぞ、時間がない。たった技2つの読み合い。さあ金子ガイルがリード。1ラウンド開幕、今スワットスマー狙いですかね。ソニック出してた当たるやつですか。はい、ソバキャン様。ただし、ソバキャン様を先に打たないといけないです。なるほど、読みなんですね。読みですね。さあ金子が進めている。橋背負いは相当きついので、さあソニック出ない、これで押されるか。中そばっともらう。うわー、めくらない、表見えなかった金子。いやー、びっくりしますね今の。中島よう取った。もう打ち切りでもいいぐらいのコンボでしたね今のは。そうっすね、表の判断したのかな。さあ実にいい勝負、これは名勝負ですね。上級者のガイル同キャラ、おい。さあ相打ち、両者の体力が同じだけ減っていく。さあ金子があと一発まで持っていった。中島あと二つ、最後は歩き中足、金子ガイル勝利。さあどうします、金子ガイルが勝利なので、エクスパーさんが行って金子くんが、金子くんが一勝でもしたら
これで決勝になるんじゃないですか。決勝ですね。さあ、リュウガエルかな。リュウガエル、エキスパーリュウと金子ガエル。これ負けたらまずいですよ。そうですね。エクスパーさんに負けたから金子くん負けていいんじゃないか。日米キャラが逆転してますけどね。はい。さあエクスパーデューが取っかかりがつかめない。金子のさばきがうますぎる。来たか。めくらない。なぜヒヨル行くしかねえだろ。そうっすね、ゼロノットだった。ゼロノットっすよ。ソニック先に打たれたら終わりですよ、もう。サマー待ち、バックスバットは大きい。あれ勝利食らないですからね。完全な行動だけで積み重ねていく。よく見ている。はい、もう一周は終わってるので、あー、金子くんの連勝が止まるまでこれが続きます。1位だったらやめる。はい、1位の方が2位よりいいことあるんですか。ちょっとだけある。強いですね。コンパネ選択権、おお、これでかいですね。さあエクスパー一矢報いたいところだが、空飛ぶ市長。ハークくん、いますか。金子くんが止まるまで、はい。一応先方キャラ申告で、はい。さあガイルキャミーだ。当たんないです、先端だと。さあ発狂処理くらい。キャミー安全です。さあ吐くキャミー攻めきれない。うわー、これは冷静すぎる。死に角を取りましたね。ですね、高めで潰せなかったらそのままアッパー食らって終わり。うおー、いい、よく見ている。めくりを見えていてどうなる。ハクキャミーがなんとかできるか。あー、サマー、ここはキャノン見られて、サマーこれは死ぬか。うわははは、バレていく。サマー打ち切りましたね、今。さあ2キャラ目もキャミー、カミカミ。今日ググッと内容が濃いですね。やっぱ2先っていうのが、そうですね。2先はごまかし効かないですからね。いやー、来た。あそこもめくらないですね。何か考えがあるんだろう。だいやしもスカードされる。が詰まる。うわー、いやー、ソニック様これは偉い。今これ何連勝中ですか。3、勝てば3、勝て4。セロさんが何連勝。5。さあめくりが当たっ
って表が当たってコンボしっかり。さあ続いて2回転したんですね。さあ止めれるかダルシム。もう出していく、惜しみなく出していく。お、バイソンだ。ここはバイソンを選択。それも完全に止めようとしてますね。が、しかし思うように動けてない。羽子さんがちょっとあれですね、おとなしくしてるとあいつ調子に乗るぞみたいな感じで、ソニック投げとか普段はそんなにしていかないんですが、そうですね、早めにそういうの見しといて的を絞ら、そうですね、的を絞らせない感じですね。さあきっちり、多分2回転さんとかはなんかどっちかっていうとやっぱり相手をおとなしくさせて、おとなしくなった相手をずうずうしくこう例えばグランドアッパーから掴むとかそういうスタイルなんで、いつもの金子さんならここは様子見だろうみたいなところとか見たいんですが、さらにその逆をみたいな。コワコワから待ち、さあ先に一本取っていく。ちょっとこれは予想を覆す動きだったか。バイソンだ。さあそれを受けて、受けて立つと、そう受けてどう2回転さんがやり方を変えていくか。これね結構意外とね、結構あれなんですよ、急に普通になるとかがまたきついんですよ。なるほど、今度は普通かよみたいなパターンがね。さあ今度は普通に硬い動き、下がりソニックから裏剣ね、強い。タッチショーパン対空も強ければ、ちょっと待ってるわけも強い。さあ じっくり来るならやり方もあるよといった感じ。さあこれですね、これがやりたかった。これそうこれですね、ごちゃらせなら負けないよと。さあこのラウンドは2回転差やりたい放題、やりたいことやりましたね完全に。さあ開幕ダッシュアッパー進んで、アントビから端まで運んで下がりソニック、ここからはたくさん下がれるよと。ちゃんとあれなんですね、ヘッド見送って、はい、アメあるんですね。ありますね。投げる。さあ勝ち切った。さあなんですが、スーさんが多分帰られたので、あれクレジンさん、クニさん、クレジンさんがいつの間にか現れた。クニさん、クニさん、いい？いい？割愛で？割愛で1位と2位は決まったので、ごめんなさい杉さん、次のチャンスを。1位は、セロテープ、2位が金子となりました。じゃんけんで 1P、2P を切って、1P が金子さんかな、 2P が DJ ザンギ、金子さんが DJ、 セロテープさんがザンギと、 1P 側が金子さん、 2P 側がセロテープさん。さああれこれ2先でいいんですよね、そういえば。通常2先で3試合、さあダブライ、おっと読んでいたが、ダ
出さなかった。さあ噛んでいく、作る、おっとしっかりガード、行き過ぎない、なんだ今の、完全にエアスラをダブられて抜けていった、上は通さない、さあ画面端になってしまったが、おっと行ってしまった、あれ王者が入れ替わるのか、さあもう一キャラはホークだが、ここはやはりザンギ、さあダイヤに刺していって画面端まで持っていったが、ここからさあ上からだが、8体に兵が機能している、体力が一気に吹っ飛べているぞ、踏んでしまった、さあリーチだぞ、あっさりリーチだぞ、大丈夫か、あるのか、まだまだあるのか、奇跡の逆転的なのがあるのか、さあ露骨にいっているが、ああ林が長い、ソバット入ってる、ピヨッタ終わったなんとセロテープさんに DJ にストレート、優勝は金子 DJ でしたありがとうございます。いやーというわけで、一応あれですかね、今年の四季の細道という名を打った大会は今日が最後でいいのかな。さあさあ優勝は金子さんでした。今年ですね、一応来週来週はあれですね、フォックス全然野菜みたいな、あるとかないとか、お疲れ様でした、来週は、フォックス全然野菜みたいな予定であります。まだ詳細聞いてないですか。はい、ただここでやるんですよ、ここで多分やるのと、やここでやってなんかやるんじゃないかなぐらいの。次回は本戦次回は小山ニュートで開催。どうでしたっけ。ごめんなさい、詳細ちょっと把握しません、私も自分もちょっとちゃんと把握してないんですけれども、ってことですよね。そうですね、まあ来週末、はい、金土日と日替わりで都内で X のイベントありますので、そうですね、でその他にそうですね、一応31日永田正月おめでとう、はいはい、なんたらかんたらみたいなのがあって、誕生パーティー的なね、なんか謎の東西戦が、お両方のチームが助っ人に永田さんが使えるというよくわからないルール。おーなるほど、はい、なんで両方なんですか。いや東西戦やってる最中にここは永田をかぶした方がいいだろうっていう場面になったら永田ピンチヒッター永田、なるほど、相手は相手で好きなタイミングでじゃあピンチヒッター永田、スーパーひとし君みたいな、なんか5回に1回ぐらい使えるとよくわからない、何使えるんですか、お誕生日なんで大量ですね、もう困ったら永田さん出しとけばなんとかなるだろうみたいな、そんなルールなんすね、らしいです、ちょっと今びっくりしてます、はい、そんなのありなんすね、たまにはそんなこともあります、なるほどですね。まああれボックスのエントリーはそろそろですかね、ぼちぼちですね、
エントリー締めが今日なのかな、ね、多分で来週の段かどっかのゲーセンで多分くじ引き配信があるんじゃないかと。はいはいはい、そうですね、くじ引きの神が訪れるとか訪れないとか、はい、だったりしますので、はい、まだまだね、これからもね、はい、いや今年一応式の細道今日で最後ってことで、じゃあまあ細道来週がちょっとどの形式なのか分かんないですけど、まあ通常の式の細道みたいな、はい、来週はまあちょっと、ね、コラボみたいな感じの対戦会なんで、はい、そうですね、まあ、我々がこう普通に我々が地味にやってる金曜対戦会は基本、はい、まあ、今週最後になるのかなですね、今日が最後と思います。まあ、今年もありがとうございました、いろいろありましたが、今年もありがとうございました、はい、来年も来年オリンピックイヤーなんで、そうですね、なんかオリンピックにかぶせてみると、なんかオリンピックっぽい種目をあるとね、やったりやらなかったりします、いいんですけど、はい、じゃあありがとう、そうですね、はい、そんなわけで今日もありがとうございました、はい、ありがとうございました。配信はまだやってるのかな、まあ、はい、コングラチュレーションとありがとうございます、コメントいただいております。じゃあどなたですかね、ちょっと 赤字なんで見えないんですよ、はい、赤に対して赤なんですよ、コメントありがとうございます。 X ゲーマーズさん、いつもありがとうございます。ご無沙汰 X ゲーマーズさん、サンクスウェルカム、いやいや、ウェルカム、はい、というわけで今年はこれで一旦終了と、そうですね、はい、来週も配信はありますので興味ある方は見てください、はい、ありがとうございました、お疲れ様でした、お疲れ様です。